が地元の高校生に寄付されました。すべてまたこのファンを勇気づけるため、元気づけるために、そういった思いで一つになった巨人、ヤクルト、真剣勝負は巨人に軍配が上がっています。闘魂込めての作曲者、小関裕二さんの地元で闘魂ユニフォームを身にまとった巨人、ヤクルトを下しています。そして、途中大差がつき雨も降った中、最後まで見届けたファンの前でヒーローインタビューは宮國とどうやら阿部のようです。放送席、そしてファンの皆さん、今日のヒーローインタビュー、勝利投手、宮國投手、ホームラン、阿部慎之助選手です。大きな拍手でお迎えください。まずは宮國投手です。ゲームセットの瞬間にほっとした笑顔を見せていました。どんな気持ちでした？そうですね、抑えてくれると信じてたので、はい、頼りになる先輩たちですもんね。はい、そうです。さて宮國さん、今日ご自身のピッチング振り返っていかがでしょう？そうですね、あまりいいテンポとかで投げることができなかったんですけど、サネ松さんのリードであったり、野手の方の援護とかファインプレーで助けられたピッチングだったと思います。これでご自身2連勝になりました。これから乗っていきたいですね。前半戦悔しい部分もあったと思いますけども。そうですね、こういうピッチングが、続かないといけないと思うので、また頑張っていきたいと思います。今お立ち台の下から阿部さんが鋭い視線で見てますけれども、続けましょう。それで宮國さん、今日ね、雨の中これだけたくさんのファンの皆さん、宮國さん応援してくれました。一言お願いします。そうですね、こういう天気が悪い中、このような大勢の方のファンの方が来てくださって勝てたことが本当に嬉しいです。最後に宮國さんにとって今日阿部さんのホームランはどうでしたか？最高でした。ありがとうございます。ということで最後先輩を立てていただいて、まず勝利投手宮國投手でした。そして阿部選手です。阿部さん、昨日の山形について2試合連続のホームランになりました。すごいバッティングですね。ありがとうございます。はい、あの場面どういう考えでバッターボックスを迎えましたか？いや、得点圏にね、ランナーいたんで、なんとか返すつもりで、打席入りました。ツーアウトになりましたよね。あそこで点が入るか入らないか大きな分岐点だと思うんですが。そうですね、それが最高の形で、2点入ったんでね、良かったですね。はい、ファンの皆さんはちょっと体の状態心配していた時期もあったと思います。今いかがですか？いや、もう大丈夫なんで、どうかな、わかんないです。はい、じゃあこれからの活躍を見てくれっていうことですね。そうですね、あとオールスターまで、6試合なんで、そこでなんとかね、キャッチャーとしてまた出れるように頑張ります。はい、そしてキャプテン、これだけのファンの皆さん今スタンドに残ってらっしゃいます。代表してお願いします、一言。本当にたくさんの、ジャイアンツファンの皆さん、本当にありがとうございます。そして阿部さん、実は昨日ですね、某東北楽天の某田中選手がですね、阿部さんの言葉を頂戴するということがありました。あの本家のセリフをですね、ぜひファンの皆さんは待ってらっしゃると思うんですが、答えていただけますか、この声援に。そうですね、昨日マー君が丁寧に言ってもらって、最高ですって言ってくれたんで、僕も今日は最高です。ありがとうございます。これぞ本家の最高です。阿部選手、ありがとうございました。生で聞いたのは初めてという方も多くいらっしゃるでしょう。福島のファンの前で阿部慎之助の最高ですが出ました。では原監督のインタビューです。